どうも皆さんこんにちは、つって。ヘッポコモータージャーナリストの土井パフォーマンスです。絶対怒られます。今回は S3 いきなり運転してますけれども、これ実は裏アテンで以前作業動画ですね、上げさせていただいた S3 です。それを僕が今回なんで乗ってるかってことなんですけど、オーナー様より高速インプレッションしていいってことで、ちょっと高速道路のインプレッションと、あとはですね、なんとこの車パワーチェックして何馬力出てるかっていうのを今回ちょっと測ってみたいと思います。で、測るのにさすがに浦和店でパワーチェックはできないので、これからスーパーオートバックス篠野の目さんにご協力いただいて、この車のパワーチェックをやってみたいと思います。で、今回前回の作業に加えて吸気周りとあとインタークーラーの交換をやってるみたいです。なんでかなり期待ができるんじゃないかなと。そして前回の動画の前にもいろいろ作業してて、実は足回りが変わってたりとか、タイホイール変わってたりとか、かなり改造されてる S3 です、こちら。で、こちらの車仕様からいくと、タイヤホイールを BC4G と交換されてます。 LE かな、ちょっと定番のメッシュデザインの2ピースのホイール。そしてタイヤはミシュランパイロットスポーツ 4S。 割とコンパウンド、僕のイメージですけど柔らかめで乗り心地も良くって、しっかりグリップするタイヤじゃなかろうかと思います。で、足元はカーベのバージョン3かな、入ってます。まあ、バージョン3って言っても多分ピンとこないと思うんですけど、3段階あるうちの一番上のやつですね。伸び縮み個別で調整できるやつです。で、今回お客様のそのコンセプトというか、車の作りの方向性としては、あまりガチガチにしない、サーキットに行くわけじゃないんで、あくまで通勤快速だから、馬力も上げすぎない、扱いづらくしない、乗り心地もハードにしない、そんなコンセプトでいじってるみたいです。ただ同じ S3 が並んだ時にぶっちぎれるような、そんな仕様に仕上げてるそうです。で、今回パワーアップは APR のステージ1から、少し馬力がアップしてるみたいです。で、馬力の他にも、ミッションのシフトのプログラムなんかも変わって、変速がもうちょっとレーシーで素早くなってるのかな。ちょっとその辺も乗ってインプレッションしたいと思います。ちょっと今一般道なんで高速入ったら少し踏んでみたいと思います。で、一般道のその乗り心地に関してはめちゃめちゃ乗り心地よくない？いいですね。乗り心地がいいです。こうふわふわしてる感じじゃないんですけど、細かい路面本当に一発で収束するような感じ、もう普通に助手席の方が寝られるぐらい乗り心地はいいです。おそらくセッティング的に結構柔らかめにしてあるんじゃないかなと思います。あ、すげえ乗り心地いいね。純正みたいですね。CT ならロードノイズ。あ、そうだね。少しだけ。それは車の多分遮音性なんかの問題もあるんであれだと思うんですけど、とにかく突き上げが少ない。そしてこのダンピングも一発っていうか、もうすぐ収束するんで、乗り心地がすごくフラットです。そしてミッションのプログラムも変わってるってことなんですけど、乗りやすい。特に乗りづらさは全くないです。純正みたい今のところ。あ、これパドルもちゃんと大きくなってる。いいね。これちょっとあれだね。こう大きくなってるのもあれだし、こう外に出てるから、アウディとかのパドルってちょっとこうしないと届かない感じだったけど、これ普通にこの親指かけた状態で上げていける感じ。あー、でもちょっとこう軽い。もうちょっとこう操作感が、はい、空気が読めない男なんで今回全部正直レビューしちゃいます。私これ燃費が今 3.6km だけど大丈夫かな。大丈夫一応目標は400馬力らしいです。もうとにかく吸気とあとはそのチャージパイプとかのそのインテーク側の空気の通り道はもう全部効率が良くて、圧力損失がないようなものにシリコンのものとかに交換してるそうなんで、効率もそうですし、そういうところのロスがない。あとはブーストかかった時に立ち上がりなんか早いと。で、乗った感じは本当にあんまり改造してる感ないですね。さあ、いよいよ高速乗ってみたいと思います。
快速気持ちいいねこれ。これこんなに速いの？これあれ APR のやつかな？じゃないですかね。めちゃめちゃ気持ちいい変速これ。そしてブーストの立ち上がり思ってたよりかは緩やかなんで、ドカーンっていう感じよりかは本当に下から湧き上がるようなパワー。おー伸びんな、すげー気持ちいいねこれ。2000回転3000回転からグワーって感じよりかも5000、6000まだまだなんかこうパワーが出る感じ、うん、普通上の方行くとちょっと頭打ち感あるけど、全然こうレッドゾーンの7000回転までトルクの落ち込みがない、出っ放しトルクが。これ期待していいんじゃないの？しないからですよね。うん、これいいね。あの結構ノーマルなアディ S5 じゃん R5 乗せてもらった時もそうですけど、ちょっと安定しすぎてこうちょっと逆に面白みがって思った部分もあったんですけど、このいじった時のこの表現ぶり、駆け寄ろがちょっと駆け抜ける喜びがアウディなのに、これ楽しいね。そして飛ばしても乗り心地めっちゃいい。安心感ありますよね。安心感ある。接地感全然すごい。いやこれ足いいからね、コーナー踏めるねちゃんと。飛んでく感じがしない。あこういうところも。いやいいかもしれないこれは。これ普通にコーナーでアクセルオンできるね。これ、ミッションがめちゃめちゃ気持ちいいねこれ。パンパンって。えうちのデモ側の S3 こんなんだったっけ？いや全然違いますこれちょっと RS3 ちょっと乗り比べしたいぐらいだね。めちゃめちゃいい車になってるねこれ。いいですね、安心して踏めそうです。確かに。さあやってまいりました。これから車をパワーチェックのところに持ってってパワーを測ってもらいたいと思います。で調べたらあのパワーチェックするのも2種類あって、ローラー回すタイプと、あとタイヤホイール外してタイヤホイールの代わりにその機械をくっつけてパワー測るやつ2種類あるんですけど、あの白の目さんに置いてあるのはローラー回すタイプみたいです。で、まあ、どっちにしろそのロスがあるんで、まあ、補正係数って言ってそのかける1点いくつとかっていう数字になるんで、本当はノーマルの状態で測ってでチューニングした後測ってその差を見るのが一番なんですけど、まあ、今回ちょっとノーマルでは測ってないんで、まあ、おおよそのっていう感じになりますね。あと今回6月なんですけど、ちょっと気温の方も結構高めなんで、まあ、最初から弱気なわけじゃないですけど、まあ、もう今日400馬力っていうことでちょっと乗っけてみたいと思います。今回このローラーに乗せるためにわざわざフロントのリップスポイラーも取ってきました。ああそういうことか。今こうホイールベースに合わせて床が動いております。
最後紙出ますよね。はい、出します。これ前ってなんかランキングってやってませんでしたっけ。そうですね、もう10年くらいです。あ、10年くらいですか。最近ちょっと分母が少ないんで、はい、ちょっと変わり映えがしないというか、ネタがつまんないっていうんで、ちょっとやめちゃってはいる。あ、そうなんですか。ちなみに今までめちゃめちゃ出てた車とかって覚えてる範囲で、一番出てるので、でもスープラで800馬力とか、ね、すげえ。というわけでちょっとじゃあ数字はお楽しみっていうことで終わったんで、ちょっと避難しましょう。さあ皆さん、お待たせしました。馬力計測終わりました。でまず馬力の発表の前に、こちらの車285馬力、290馬力かな、後期なんで純正で290馬力くらい出てるみたいです。今回計測していただいて出てた馬力がこちらでございます。ででん、なんと 434.8 馬力、すごい。トルクに至っては60キロ出ております。でこのグラフの見方なんですけれども、この下のグラフ、この棒が機械が測定した数字で、当然機械なんでロスがあるんで、そのロスのこの係数をかけてった数字がこちらでございます。なんで出過ぎ、はい、で測ってもらった機械がボッシュなんで、あのお店の人曰くボッシュは比較的甘いそうです。ダイナパックって言って、そのハブに直結するタイプと違って、まあ、多少甘めに出るらしいです。そしてこの補正係数、まあ、ここに気温だったりだとか気圧だったりとか全部書いてありますけど、その辺によっても変わってくるんで、まあまあちょっと甘めの数字な気がしますっていうことだったんですけど、まあ400馬力ぐらいは、まあ、少なく見積もっても出てるんじゃないかなと。で欧州車の場合だと結構純正で290馬力って言ってもそれ以上出てる場合もあるんで、まあ、なかなかこの数字だけで本当に400馬力出てるすごいとかっていうよりかは、まあ、確実に、まあ、チューニングによって、まあ、馬力が上がってるっていう証明になるんじゃないかなっていう、そんな感じでございます。でパワーチェックだとどうしてもある程度のリスクはあります。車中の向けで全開にするんで、いろんなその台のもとにしなくちゃいけないとか、まあ、測定中になんかその傷がついちゃうとかっていうのもありますし、まあ、車高低い車なんかだとリップ取ったりとかっていう作業もしなくちゃなんで、まあ、皆様にお勧めできる作業ではないんですけれども、まあ、例えばその馬力が気になるとか、つけたパーツがちゃんとパワーアップしてるかどうか調べたいとかっていうのがあれば、あのお話いただければ僕らの方で測ったりっていうのもできますんで、お気軽にお問い合わせください。というわけで今回はチューニング、コンピューターチューニング、給排気の結果、大幅馬力アップ、だいたい 30% ぐらいアップですかね。もうこのサイズで400馬力出てるんで、まあまあ頭おかしいレベルの速さになってると思うんですけど、そんな感じになりました。というわけでお気軽にボンドショップ各店までお問い合わせください。というわけでズッチーパフォーマンスがお伝えしました。やったぜ